そういえば、ユーマくんはどうしてこっちの世界に来たの？親父が死んだから。ごめん。いいよ、そんな別に。ちっちゃい頃から親父と二人であちこちの国回ってて、確か俺が11の時、親父が死んだ。もし俺が死んだら日本に行け。知り合いがボーダーっていう組織にいるはずだ。親父がよくそう言ってたから日本に来たんだ。親父はボーダーのことをこっちの世界とネイバーをつなぐ橋になる組織だって言ってたけど、実際こっちに来てみたらネイバーはこっちの人間を派手に襲ってるし、ボーダーはネイバーを目の敵にしてるし、親父に聞いてた話とはだいぶ違うな。そうなんだ。お父さんってどんな人だったの？変な人だったよ。変な人？例えば俺が6歳の時に聞かされた親父の3つの教えってのがあるんだけど。3つの教え？そう。その1、自分のことは自分で守れ。親はいつでもお前を守れるわけじゃない。自分を鍛えるなり頭をひねるなり、自分でどうにかしろ。自分でどうにかできないものには近づくな。想像力を働かせて危険を避けろ。その2、正解は一つじゃない。物事にはいろんな解決法がある。逆に解決法がない時もある。一つのやり方にとらわれるな。そしてその3、親の言うことが正しいと思うな。え？確かに変わったお父さんだね。だろ？ま、そういう親父だったからこっちの世界が親父の話と違っててもそんなにびっくりはしなかったよ。